さあ、東京有楽町日本放送の制作でお送りしています、アッコのいい加減に旋回。北斗晶さん、佐々木健介さんご夫婦をお迎えしてお送りしました。いやー、いい夫婦だね。素敵ですね。本当になんていうか、ほっこりするでしょ。はい。本当にそうなのよ。だってもう、二人見てるだけでほっこりするもんね。本当そうですね。うん。で、そんなお二人が、なんかこの、なんていうんでしょう、自然体のまんま、この芸能という世界にもいらっしゃるということも、なんかある種奇跡のように感じたり、でも別にそんなことにこだわってないお二人だから、ただただお二人が幸せでいらっしゃるっていう。そう、それが素敵。うん、そう、それが素敵。そうですよね。で、それとやっぱり、これは二人に限ったことじゃなくて、なんか、人のご縁ってわからんね。そうですね。ね、そんな一緒に仕事をしてて同期でカップラーメンの食べる時間もわからなくてっていうのが下積み時代の先輩の洗濯物洗ったり干したりするときに話を交わすっていう。いやー、ご縁って私もこれからいろんな人と、もうそんなに大勢の人、初めて会う人は少ないと思うけど、まあ、会う人はやっぱり大事にしたいですよね。感謝したいと思います。本当にいろいろ感じました。では、アコさん。はい。北斗晶さんが、NHK ホールのアコさんの歌声で、本当に感動したというこの曲をですね、はい。今日はここで一曲お届けしたいと思います。はい。和田アキ子、今あなたに歌いたい。